庭にトイレを並べて小学校廃校に抗議。小学校を廃校にしたことで自分の家の周囲に車を止める人が増えたことに不満を感じたメイン州キッテリー在住の水道の配管工が抗議の意思を表明するために自宅の庭に17個のトイレを並べて抗議したそうです。どういうことですか？何ですか？廃校したのになぜか自分の庭に廃校、小学校がなくなったから、はい、小学校があった時は自分の周囲には車止められない、なんか駐禁かなんかだったんだけど、なんか小学校がなくなったことによって自分が駐禁スペースみたいに、あ、結構車止めやすいスペースになってしまったと。そういうことなんですね。だからトイレを置きました。それさ、はい、余計止まらないか。あ、トイレだ。そうですね。トイレだっていうのは、トイレって、まあ、裸でドドドってあるんだ。多分そうなんだろうなと思うけど、はいはい、でも、あ、ここトイレかっていう止まってくださいと言わんばかりのそれ状況なんじゃないかっていう。確かにそうですね。どういう抗議の意図があるんだっていう気はするけどね。そうですね。なんかこう、なんかタイヤがパンクさせられそうなイメージのある、なんかイガイガしたもののオブジェがありますよとか、まだなんかわからんでもないんだけど、はいはい、トイレでしょって、はい、車特に関係ないような気がするんだけど、まあ、そうですね。なるほど。あのね、はい、これイギリス、どこだっけ、イギリスだったかな、はい、どこだったかな、あのどっかの公園で、はいはい、なんかそのあのすごい古い、まあ、昔の公衆トイレトイレがあるんだけど、はいはい、そこまあまあが改装じゃないか、それをそのまま生かしてですね、はい、サンドイッチショップになったっていう話があってその何がどうなってそうなったんですかっていう何がどういう経緯があってそこでサンドイッチにしようっていう話になったんですかねっていうのはちょっと気にはなったんだけど、まあでも、まあ、実際公衆トイレとしては使われてなかった。あの本当に1900のもう初期の、はい、初頭の1910年とか20年ぐらいの、はい、その時代のなんか公衆トイレだから、もうその建築的にもなんかすごいもうその保存しておくべき財産的なものなんだって。だからそれを残した上で、はい、そこをサンドイッチショップにしたというのは分かるんだけど、はい、それどのレベルまで保存してるかだよね。そうですね。その公衆トイレの中も結構保存してますっていう状態だった。この椅子座りづらいなっていう。なんかこの椅子座りづらいんですけど、うん、あの個室をご用意いたしましょうかって言っても個室は一人だけしか入れないんですかっていう。トイレですからね。個室一人用か、変わった店だなっていうふうに思ったりするのかなというふうに思ったりはしたんです。はい。さあ、千代さん。はい。元帥ムータン、こんばんは。残念ながらマーシーでございます。マーシーです、こんばんは。ね。以前の放送で日刊元帥で元帥が羊の話から昔のコマーシャルのみゆきの話が出てきて思わず覚えてない、わかんないかな、いやみゆきみゆき福寺はみゆきっていうみゆきみゆきみゆきだったらしいって延々みゆきを連呼するので、はいはい、あのものすごい大勢の羊がわーって出てきてみゆきって出てきて終わる。何なんですか。わかんないんだよ。その当時見てても、子供の頃に。で、なんでそれすごく印象に残ってるかっていうと、はい、ドラえもんが日曜日の朝やってたんだよね。はいはいはい、で、ドラえもんの前に必ず流れるシーンだったような、だったような気がするんだ。はあ、で、やっぱりドラえもん世代だから見てるじゃない。はいはいはい、で毎回みゆきの CM を延々見させられて、で、今だったらわかるよ。はい、福寺はみゆきと言ってるんだから、はいはいはい、福寺はみゆきで、はい、羊でしょ、はいはいはい、ルールなわけでしょ、はいはい、あ、だからまあ多分紳士服とかそういうことなんだよ。あ、だけど子供の頃にはみゆきみゆきを連呼されて羊がうわーっていうだけだ。じゃあ何の CM なのか、その羊のどれがみゆきなのか何が言いたいのかさっぱり伝わらないっていう CM があったんだけどさ、まあそれが随分と前のことで元帥がその話をされる 前まではすっかりさっぱり忘れていましたのに、ちょっとしたきっかけで思い出すものなんですね。流れてた曲まで思い出しました。ありがとうございます。みんなの記憶を呼び覚まします。もしかしたら、もしか東海地区だけなのかな、あの CM は。それいつ頃ですか。まあまあ、結構前だよ。もう、
25年から前ぐらいじゃないですかね。でもこの話に同意できた市民はどれだけいたのでしょうか。それも気になりました。僕らだってあのドラえもんがアニメ化される時を覚えてるからね。おー、うん、だから最初の頃アニメじゃなかったから。おー、だから皆さんね、あのドラえもんの声が変わったと言って、はいはいはい、でああだこうだと 思っているかもしれませんけど、僕らの漫画でずっと読んでて、アニメでドラえもんを見た時のそんな声なのかっておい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 って多分あの時の子供心で考えると、はいはい、今の声の方が、はい、イメージには近かったんだよ。あー、子供心には、はい、もっともっと可愛い声だと思う、はいはい、そういう声なんだっていうのはすごいびっくりしたのを覚えてるもん。あー、うん、なるほど。またちょうどだから多分19歳か、はい、10歳ぐらいの時だったと思う、それも、はい、確か、うん、に確かアニメが始まって、うん、びっくりした覚えがある。すごい。そう、いろんなの見てるんですよ。だから僕らはレコード世代だって言ったじゃないですか、はいはいはい、CD じゃなくて、だから、はい、いざる方は卒業する、小学校を卒業するぐらいかな、なんかもうすぐ消費税っていうのが導入されるらしいよっていう話をされて、はいはい、何それって言って、で物買うと全部に何パーセントがつくっていう、何それっていう、そんいやそれさすがにやんないでしょそんなことっていう、はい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 、はい、子供ながらにもそんな話をしてて速攻で決まったけどねでもっと僕らレコードのジャケットとか買うときに、はい、それはないんじゃないっていう今当たり前なことっていうのが、あのこれからレコードのジャケットとか、はい、そういったものに全部バーコードが入るらしいよっていうのが、おー、なるほど、それデザイン的にどうなのっていう、本とかレコードとかも全部バーコード入るっていう風に言われて、あ、マジで、その当時なかったんですよ全部バーコード。あ、そうなんですね。で細かいのには付き始めた頃だったんだけどね、はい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 、ああいうのがレコードにも全部付くって、だからそういうレコードとかそういったものっていうのは一つの作品だと思ってるから、はい、それにそんなものを付けたらデザイン台無しになるじゃないですかっていう風に思ったのは覚えています。ああ、そうなんだ、うん、ああ、っていうのはありましたね、はい、そんな話がしたかったんだけど違うんですか。いや別にいいんだもう一枚ぐらい読めるかな、もう一枚いけるかな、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 いや、いけた、いけた、全然いけた、あ、ごめんなさい。高明さんが、はい、元帥無端おはこんばんちは、残念ながらマーシーです。マーシーです、おはこんばんちは。なんだこれ、だんだんあの短くなって、残念なマーシーですっていう、いやいやいやちょ縮まっただけなんです残念ながらっていうの柄が言いづらくなった、残念なマーシー。そう、説明入んないと結構先日友達がトム・アン・ジェリーのDVD を貸してくれました。なぜネイティブにする、裏面には各作品のあらすじが書いてあり、51年の作品に、51年、昭和1951年か。ですね。まあでもそれぐらいなのかな。はい、ジェリーと、ナレーションで、ジェリーと仲良しの金魚をどうしても食べたいトム。ジェリーは金魚を助けようと。いや、待て。なんだかわからないけど、このモヤモヤ感がうまく表せません。ジェリーと仲良しの金魚をどうしても食べたいトム。ジェリーと仲良しの金魚。いや、トムは猫だからいいんだけど、なんかこう、なんかこの気持ち伝わりますでしょうか。なぜ、ジェリーと仲良しの金魚をどうしても食べたいって。そういう意味だよね。ジェリーと仲良しの金魚、お前がただの金魚なら興味はない。ジェリーと仲良しの金魚ならぜひ食べたいっていう意味が取れてしまうと。でもこれでも、まあ、マーシーとかわかるでしょ、ナレーション的な。まあまあまあ、あの要は単語を続けたくないんだよね、同じ単語、はい、金魚、例えばジェリーと仲良しの金魚、例えばこういう場合でも金魚をどうしても食べたいトム、でも金魚どうしても食べたいトム、金魚と仲良しのジェリーは金魚を助けようとっていう風に、はいはいはい、金魚ってどうしても入れなきゃいけなくなっちゃうんです、はいはいはい、分かりやすくするために、はい、でもそうすると、まあ、言葉字くずらが悪くなるんで、まとめたくなるからちょっと入れ替えるんだよね、それで、はいはい、それでジェリーと仲良しの金魚をどうしても食べたいと思ってジェリーは金魚を助けようとっていう意味は伝わってるような、ちょっと曲がってるようなっていうところはまあどうでしょうか、
皆さんもマーシーの、ナレーションの名調子は帝国ぶらり旅で、聞くことができますので、はい、よかったら探してみてください、はい、見つかると思います。お相手は元帥こと楠本修正とマーシーこと真島新でした。今週土曜日本番です。また明日。